だからそれは良かったんですけどね。じゃあそれで、はい、もう一つですね、拉致問題ですね、はい、これもこの国会議員になる前から今日もこのバッチされてまして、はい、私はしてないので申し訳ないんですが、いえ非常に、うん、関心をお持ちだと思うんですけれども、そうですね、その拉致問題がその絶対出たくなかった選挙に出た理由の一つですから、うん、はい、あと自前資源とか、メタンハイドロコーレート、それから憲法とかもじゃありますけど、外国人労働者なんかもそうなんですけどね、でも拉致問題が胃の一番です、うん、おっしゃる通り。それはどうしてかというと、正直記者時代に出馬要請っていうのは自民党からもあったし、新党先駆けなんていうところからももう言っていいと思いますけど、鳩山由紀夫代表幹事にいきなりあなたうちから出るべきだって言われて、先生国家観全然違うんだあれもうみんな忘れてるだろうけど、小さくとも切られて光る日本って言ってたんですよ。で僕はその大きくてドーンと光る日本でなきゃいけないから、世界観が逆ですと、国家観なるほどなるほどって言ったら、そんなんいいんだって言われたんですよでやっぱり総理大臣になっちゃダメな人ですよ。そうですね、はい、あの時だからまだ竹村さんがおられた、もちろんですよ、ね、竹村正義さん ね、はい、あの人がね、小さくても嫌いに光るという形でおっしゃったんですよね。ワーディングが非常に上手なんですけど、 でも国家観としては明らかに間違ってて、うんうん、拉致事件だって要はそういう国家観でいるから100人以上奪われたままになってるわけですから。でもあの頃はそうやってすぐ断ってたんですけど、今回は一つは総理からの意外なお電話がきっかけ、それで決めたわけじゃないんですけど、やっぱり例えば拉致被害者で先生ももちろんご存知の有本恵子ちゃん、恵子さんっていう被害者がいて、僕は生まれ神戸なんですけども、幼稚園が同じで、それもいつも講演会で申すんですけど、僕はその同じ幼稚園の卒園生で、年もそんな大きく違わない被害者がいたから関わってんじゃなくて、この問題に関わっていったらなんと自分の、テリトリーにもいたと、うんうん、で教えてくれた先生、幼稚園の先生が今ご健在なんですけど、同じ人で、なるほど。で僕は関西のテレビ出てた頃に、重治君はっていうか本当は重治ちゃんはっていう、明石の人です、重治ちゃんは元気にテレビに出てあるけど、恵子ちゃんどないしたんってこう電話で言われるんですよ、そう、もう本当は胸に詰まってるし、ね、そうでしょうね。で母親はだから僕のおこれは91で死んだんですが、その恵子ちゃんのお母さん今90超えられて、あもう90超えられましたか、はい、お元気な、たまに私も公園でお話聞かせてもらったことありますけどね、はい、それが心臓の病気なさって、あそうですか、僕のおふくろがんになっても手術しなかったです、もう負担がかわいそうで、それが負担に耐えられてお家戻られたんですよね、それは恵子ちゃんを家で迎えるためですよ、でそれを考えたらもう時間がないんで、僕が議員になったからといってほとんど何もできないってことは承知の上で、これでも政治記者でしたから、たくさんの限界も知ってます、知ってるけどやっぱ外から叫んでるだけではもう済まないなと、でこれは本当に西田先生には後で申したいんですけど、7月10日に投開票ありましたよね、はいはいはい、それで当確出て、その夜が明けてすぐに拉致事件についてはもう議員になる立場として動いて、新提案も総理官邸をはじめ投げて、それでずっとこう答えは出ない状態なんですけど、壁は厚いけど、要は国会議員でしかできない提案をしたつもりなんです。あ、そうですか。で一方メタンハイドレートは例えばこれまだ任期が始まって3ヶ月足らずなのに12年ほどかけて民間人としてやってきてできなかったことがいきなり実現ですよ、つまり調べるだけじゃなくて、もう取り出す技術の工場を始めましょうっていうのは、もう経済産業省はあっという間に前進なんですよ。だからそれは、まあ、やっぱりそれを公募するわけですか、今度。今もちょうど公募中なんですよね、広く。あ、それを提案されてやったらどうだと。10年以上提案してきたんですよ。なるほど。どれだけ資材を投じてメタハイの塊取り出してもそれを認めてくれなかったのに、国会で活動するようになってからガラッと変わったんですよ。それはよかったですね。基礎があったからと言えなくもないけど、でも民間人のままでいったら多分変わらなかった。そうです。いやこれはね、確かにそうだと思いますよ、はい、でそれに比べて拉致問題はやっぱ相手先の北朝鮮っていうのが、全然別な存在ですから、ただ
まず一つ二つ言わなきゃいけないのは、安倍さんが何もしてないっていうことをその特にあの僕に投票してくれたような方から厳しく僕も言われるんですけど、うん、実は水面下でやってますよね、うん、でそれはあのこう違う形の制裁路線で、うん、この程度言ってもいいと思いますけど、あの要は北朝鮮ってあのヤン貿易をいろいろやってます、うん、中国だけじゃなくて、うんうん、中国は貿易というよりは中国にも支えてもらって中国にとっての干渉地帯を確保するってことですよね。そうじゃなくてキャッシュが入ってくる闇貿易をやってる、その闇貿易の相手先相手国と安倍政権は交渉してそれをかなりやめさせてるというね、画期的だと思うんです僕は。それはかなりこう締まってきてる、締まってきてるのになぜ拉致事件は全く動かないかというと、これさっきの西田先生がおっしゃったあの本当はアメリカの問題なんだと、うんうん、これあの71年経て敗戦からもう一回来た問題で、うんうん、オバマ大統領がイランと核合意結んだから、うんうんうん、でこの核合意っていうのを産経から朝日まで、うん、あの良いこととしてるけども、うんうん、イラン政府が公式には全否定だってことはあの別に議員でなくても申さなきゃいけないけど、うんうん、ただ専門家の間ではですね、うん、僕は端くれにつきませんけど世界の専門家はみんなあれはゆっくりあの時間かけて、うん、質を少し落として個数も減らせば核作ってよしって合意だとみんな思ってるわけですよ、うんうんうん、核セキュリティの専門家で思ってない人いないです、僕会ったことないです、うんうんうん、でイランがもし、まあ、一応将来と言っておきますけど将来その核持つんであれば自前開発もうできないので、それは北朝鮮にお願いするしかないんですよ。でそこから米ドルがもう入ってくるんで、しかもイランはあの制裁解かれて油売れるようになりましたから、だからあのせっかく闇貿易を締め上げてもそこからお金入ってきてるから、うん、なるほど、だから拉致事件は進まなくなってるわけですよ。なるほど、でそうするとですね、でで北朝鮮もあの核実験を繰り返して性能を上げる話をしないと、そうです、まあ、そういうセットですね。そうです。であのもう一段この話重大なのはイランがそうなっていくと、うん、ペルシャ湾挟んだ目の前のサウジアラビアがですね、うんうん、これ黙ってるわけにいかないのと、うんうん、アメリカはもう信用できなくなりましたよね、うんうん、ということはサウジも本音では核武装を考えなきゃいけないから、そうするとどこに頼むかって北しかないわけです、うんうん、だから短いやつとか長いやつとか、ね、ロケットから長距離まで撃ってみせて、まあ、これ要するにエキシビジョンやってるわけですね、これね、エキシビジョンですね、これはあの通信販売のカタログみたいなもんですよ、うん、いやだからそれを言いますとね、うん、これ稲田防衛大臣が、はい、何か核武装にしても考えるべきじゃないかと、議論すべきじゃないかということを大臣になる前に野党時代に言ったのかな。でそれをどうなんだという話では追及されてなってるんですけどね、僕はねそういう追及自体全くナンセンスでね、いやそれで結局ですね、あの今の核あの北朝鮮問題がああなったらですね、要するにアメリカの核の傘なくなっちゃったという意味ですよね、これはね、日本にとっては。だから当然そういうことは ね、あの核武装するとかしないとかいう話までね本当になっちゃうと、これはもっとねあの重大な選択になるんですけど、とりあえずそういうことも含めた話をね議論する考えるとか、まあ、当たり前の話 で、これ否定する必要も全くないんですよね、うん、はい、でまたそれをまたあの追求する方もね追求する方で、僕だとそう言ったらじゃああなたはどう考えるんですかと言い返してあげたらいいのになと思ったんですけどね、うんうん、ですからまあ我々みたいなのはそういうところの役には回ってこないんですけれどもね回ってこないんだけども、いやしかし本当の話これはねあの非常にまずいことになってますよ、はい、政治家が自分の国を守るのをですよタブーを作っちゃってですね、でここまではいいけどここからダメなんてことを言ってるのはね、まさに占領基本法をそのまま容認して思考停止してるからなんですよね。だからそこをやっぱりきっちりね我々やっていかないと、この拉致の問題も根本はそこのところが整理できてないのがね一番大きいですからね。そうです、あの憲法9条の最後に国の公選権は天これを認めないもあるって書いてあるから、あの僕たち国民は学校で教わらないんで知らないです、知らない人の方が多いけども、北朝鮮はよく知ってるから日本国憲法を。だからあの小泉訪朝の時に2002年9月17日に金正恩総書記は国家機関がありましたと言ったんで、相手が国だったらもう何もできないんですよ、私たちは憲法を守りますから今のある以上は。なるほど、それは本当によく分かってるわけですよ。なるほど、だから選挙中ずっと言ってたんですけど、その憲法も護憲改憲で分かれる問題じゃなくて、本当はただ一点で一致できる、国民が奪われても助けに行けなかったら次はあなたが奪われますと、それが起きたのが100人以上の被害者ですから、そういうことですよね。だから
さっきあの安倍総理のリアリストのことを西田先生がちらっとおっしゃってて、まあ、本当にあの横安倍さんのこうなんて言いますかね、あのいいとこも悪いとこもご覧になって、悪いとこって言っちゃいけないのかな、いやでも人間ですから長所短所よくご覧になってると思うんですけど、あのリアリズムに立つんだったら緊急事態条項の追加とかそんなことをやるんじゃなくて、その前に一度模索された96条の改正とかじゃなくて、この本体、おっしゃった通り、あの改正するしない前にこの議論しないと、そこなんですよ、それをやらないとね、評価しない。それで私ね、その平和安全法制の時に言ってたのは、そこの問題だし、でもっと言うとね、要するにこの問題は占領中の問題であると同時に戦後の問題なんですよ、で占領中は占領軍が悪いと言ったらいいんだけどね、占領をね、あのほとんど自民党はずっと政権取ってるわけですから、そしてその政権の時にですよ、ね、これ政権自体が、自民党政権自体がその占領政策そのものを引き受けてですね、教えてないんだから、別に日教組の先生が、ね、うん、ね、嘘を教えたんじゃないですよと、文科省、いや政治家がそれを教えてきたんだから、我々自民党がね、全責任があるんですと。その通りです、ね、だからそれを今まで言ってこなかったと。それはね、占領時代、まあ、吉田政権から続きを、ね、自民党がそのままやってますからできなかったでしょうと、しかし良かったじゃないですかと、下野したんですよと、ね、下野したから、ね、あれはよく考えたら間違っていたと、そう言えばいいんですよと、ね、これ何度も私言ってきたんだけどね、まあ取り上げてもらえませんでしたね。しかし本当そうなんですよ、せっかくギアしたんだから、あのギアしたことをね生かすにはそれを言うべきだったんですよ。自民党は大いに反省した、ね、自分たちがギアした原因もですよ、要するにデタラメを ねこれやってきたから、あの安全保障がデタラメなら、それは他の政策も全部デタラメなんだ当然でしてね、思考停止なの当然で、それで民主党に負けてしまうというね事態を生じさせたんで、まあ、この際我々は大反省しなくてならないのはね、まあ、経済政策、政策間違ったけども、まさに安全保障、国家間の一番入り口の、あの戦争は何だったのか、あの占領は何だったのかということを含めたね整理をもうちょっとすべきだというのを実は延々ずっと、ね、延々ずっと言ってきたんですよ、うん、でその時にあの今ちょっとあの怪我されてあの療養中ですけども、谷垣さんが総裁の時にね、うん、まずそれをやらない限りね、自民党のもう一度復権ないと、これもう本当に口が酸っぱくなるほどね、毎度毎度ずっと言ってきたんですが、まあその総括がちゃんとできないままに自民党が政権相手がこけたから、そうそう、まあ、そういうことなんですよね。まあ効果不効果ね、まあ、そういう問題がありますよね。まあただあの政権があれ以上続いてたら、まあ、それまあ無理無理、もう一歩とんでもないことになっちゃってますよ ね日本が本当滅亡でしたから、そうそう、でそれを未だにね彼らが反省してない、まあ前原さんはねちょっとね、私は先般だと、まあ、そういう言い方でね多少反省してるようなことをおっしゃってたけれども、いや多少じゃないと思いますよ。反省してるんですか。うん、あれやっぱ先般って言葉は経験に使うタイプじゃないですよ、前原さん。じゃあしかしね、その割にね、うん、この前の質問見てたらね反省してると思えなかったと思ったんですよ。まあなんていうか、あの前原さんも含めて野党的なものに先祖返りしてますよね。なんかね、そうそう。いやだから一年責任ですから、あんまり偉そうなこと言っちゃいけないけど。いやいや、前原さんはだから本当はね、そこまで言われるんだったらもう少しね。だから私は常に自民党批判してるわけですよ。自民党の部会ってはそれね。だから前原さんもそういう形で言ったら、今度逆にね自民党が言ってることも正しいことあるんだからね。そうだと。だから私ね、あの国会でも共産党が言ってるやつで正しいそうだと応援してあげるじゃないですか。民主党でも正しいことはそうだと、で自民党の議員でも間違って言ってたら違うなそれはとね、こう反対飛ばすんですけれども、ただあんまりあの盾のこと言うのはどうかと思うけれど、前原さんも中島さんも民進党の保守系の人はやっぱ根性が弱い、そのもういつ死んでもいいっていうのがやっぱり、前原さんも中島さんもかっこよすぎるのかもしれない。ね、男前からね、料理も、はい、これがね、我々はいいじゃないですか。あの僕はと思うんですよ、先生。いや、お世辞言わないけど、かっこいいですよ、知れた。とんでもない、とんでもない。